本当もう全然良くないですね。こんにちは。植物観察者リーフです。今回の動画はハートのホヤシリーズシャープ3です。この前の回のシャープ1とシャープ2は概要欄にリンクを貼っておりますので、よかったら見てくださいね。ではシャープ3スタート。今水をあげてたんですけど、葉の様子がね良くないんですよ。ここに葉脈が真ん中に走って、こっちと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 走ってるんですけど、普段ねこの葉脈は見えないんです。でもほら、葉がねもうペラッペラなんですよ。それで痩せて葉脈が浮き出てます。こっちの葉もそうですね。葉脈が浮き出ています。ペラペラです。そしてこの葉なんてもうシワシワですね。色もね黄色くなって、この葉自体が古いので、新陳代謝で消えるのかもしれないですけど、それにしてもペラペラです。これはね水を吸えてないのかなと思います。今見た1、2、3枚の葉がこっちの株ですね。で新芽もねちょっと拡大しますね。この新芽もなかなか展開しなかったんですけど、この先がねもう乾燥して茶色くなってます。そしてここにシワが寄って、これ良くないですね。枯れるのかなと思います。そしてこっちの株ですね。この株もねこれ葉が落ちてました。これはね一番古い葉なんで、新陳代謝で落ちたのかなって思いますけど、この葉の状態が悪いですね。こっちとこっちがね先端の葉で新しい葉なんですけど、もうこの葉なんて黄色くなってます。こっちもここら辺黄色いですね。でこの葉はね一番生き生きしてて、この葉もね若干黄色くなってます。なんかね薬剤散布してから調子が悪くなったので、ちょっと薬剤が合わなかったのかもしれないですね。ということで今回は根の様子をちょっと見てみたいと思います。あんまりね張ってないんですよ。結構ほらグラグラしてるんで、ちょっと掘り起こしてみます。ではちょっと持ち上げて、簡単に抜けました。粘りが良くない。これも抜けるかな。もう全然ですね。根がこれね2本とも全然良くないですね。新しい根はちょろっと生えてますけど、まずこっちから見てみましょう。こういう状態です。ここから下はねもう死んでますね。ほぼもうスカスカです。ここに新しい根が2本あるんですけど、おそらくここまで生きてて、ここからね導管っていうか水を運ぶ管みたいなものがここだけ生きてつながってるんでしょうね。さっきの根がこの1本2本だけです。他はねもうこうやって取れますね。簡単に取れます。ダメですね。簡単に取れますね。ここも簡単に、これわかりますかね。腐ってますね。ここら辺はねちょっと生きてますね。ここらがつながってるんでしょうね。今剥がしてたらここはね生きてますね。
で、ここからここになんかこう繋がってるんでしょうね。でもね、もうこれもうダメだと思います。あ、ここぐらいからはなんか生きてる感じですね。ちょっとめくってみますね。樹皮をめくってみると、ここからだんだん腐ってきて、こう上に行くに従って生きてるって感じですね。で、裏返すとこんな感じで、裏はねもうほぼ生きてないですね。ここから上が生きてて、ここから下は死んでますね。だから裏はこの半分が死んでて、で表がつながってるって感じですね。ということで、ここから上が生きてるんで、もう少し上のここぐらいかなで切ってみます。硬いな。こんな感じで中心から樹液が出てきました。この周りからは出ないので、まだねここはちょっと柔らかいかなと思います。ちょっとね半分腐ってるっていうか、ここと比べると柔らかいですね。ここはねすごく硬いんですよ。ここは入っていくので、もう少し切りたいと思います。じゃあもう少し上。でも柔らかいな。これここ腐ってるかな。もうちょっと切ります。かなり切ったんですけど、これ分かりますか？中から樹液が出て、ここら辺ね生きてます。果物のなんかマンゴーのこう果実みたいですね。で、周りがね緑のが見えてきましたね。ここまで切ったら全部生きてるんで大丈夫だと思います。で、あとはね切り口がねハサミだとこう切断面が潰れているので、カッターか何かでこう鋭く切りたいと思います。綺麗に切れました。この樹液をちょっと拭いて、樹液がまた出てくるので、樹液が出なくなるまで何回か拭き取ります。次はこの細長い株ですけど、これもねもうここから下がちょっと真っ黒ですね。拡大してみます。わかりますか？もうここら辺は真っ黒で、ここからずーっと黒くて、ここは少しだけ白いですけど、ここも黒い。で、このね葉っぱの根元も黒いですね。ちょっと皮を剥いて、簡単に取れます。すごくもう古いですね。もうここら辺もスカスカですね。もうここぐらいから切ってみますね。もうここももう腐ってますね。で、ここはこっちは生きてたなここの根は生きてたのに切ってしもうた。しょうがないですね。今ここまで切りましたけど、ここら辺まだ黒いですね。この葉ももうダメかなと思うので、ここぐらいから切ってみます。これ分かりますか？樹液が垂れてますね。ここは完全に生きてましたね。ちょっと拭きます。
ちょっと乾くまでしばらくちょっと拭き取ります。樹液が出なくなったのでシナモンを塗ります。こっちも塗ります。よく考えると、実が水を吸えてない状態だと、この大きな葉2つですね、ここからね、水が蒸散して水分が抜けていくと思うんですよ。だからもうこの2つですね、もうこっちも枯れかけで、こっちもペラペラなんで、これは切ろうと思います。では切ります。根元から。でこれもこうか。大きなハート2つを取りました。葉っぱがなくなるとかなり寂しくなりました。あとは今回はね、かなり大きな切り口なので、この後しっかり乾燥させたいと思います。この土は2ヶ月経つんですけど、もうほとんどね、根も張らず土も崩れてないので、もったいないので再利用します。ここに、これは今沸かしたての熱湯です。これをかけます。このプラスチック鉢で耐熱温度がどれぐらいかが心配ですね。通常ね、台所用品だとだいたいね120度なんですよ、耐熱温度が。なんとか大丈夫みたいですね。で、まんべんなくかけます。これで菌やカビはかなり消滅すると思います。これぐらいで大丈夫だと思います。あとは温度が冷めてからシャワーで土をジャージャー流してみじんを取り除いて乾燥させるだけです。この土の再生方法は熱湯で土を再生するという動画の中に詳しく説明していますので、よかったらご覧くださいね。3日間乾燥させて切り口も完全に乾きました。これは水で戻した水苔です。これをこの鉢に少しだけ敷いて、まずはこの細い方から包んでいきます。こんな感じで根元をくるんで、これぐらいかな。で、これをここに詰めます。こんな感じですね。もう一個はこの鉢に植えます。網を敷いて、でまた同じようにこれを詰めます。こっちはね、埋めようと思ったんですけど、あんまり茎がね、中に埋まってしまうと良くないかなと思って、こうやって浮かせることにしました。で、これはアルミのワイヤーですね。これをこんな感じにニッパーで切って、これでこう
こんな感じで固定しようと思います。今ここを固定したので、ここかな。ここを固定します。なんかこっちは抜いて、こっちで固定した方が固定しやすそう。こんな感じで大丈夫だと思います。これでいきます。あとは発根を待とうと思います。発根するまでは水を吸えません。体内の水分を失いにくいように柔らかい日差しのところに置きました。処置をしてから1ヶ月が経っています。発根して水が吸えるようになれば葉に水を送り込むことができるので葉の厚みが戻るんですけど、まだその様子は見られません。まもなく冬です。活動が低下する時期です。無事発根して春を迎えることができるのか、経過を観察したいと思います。ではご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録や高評価の方もよろしくお願いします。ではまた。